皆さん、こんにちは。今回は前田健太投手の日本プロ野球復帰をめぐる12球団の争奪戦についてご紹介していきたいと思います。メジャーリーグで活躍してきた前田健太投手の日本プロ野球復帰が現実味を帯びてきました。2016年にポスティングシステムを通じてロサンゼルスドジャースに移籍した前田投手ですが、8年間のメジャーリーグ生活を終えて来オフに日本球界への復帰が濃厚となっています。当初は古巣の広島東洋カープへの復帰が有力視されていましたが、最新の情報によると12球団すべてが前田投手の獲得に興味を示しているとのことです。前田投手は2024年シーズンデトロイトタイガースでプレーしています。2年2400万ドル日本円約35億円の契約を結んでおり、2025年シーズン終了後にフリーエージェントとなる予定です。現在36歳の前田投手はメジャーリーグでの経験を積み、技術と精神面でさらに成長を遂げました。その豊富な経験と実力を携えての日本復帰はどの球団にとっても大きな戦力補強となることが期待されています。前田投手のカープ時代を振り返ってみると、2008年にドラフト1位指名で入団以来、2015年までの8年間で124勝67敗防御率 2.39 という素晴らしい成績を残しています。特に2015年シーズンは15勝8敗防御率 2.09 と輝かしい成績を収め、沢村賞を受賞しました。その実力と人気からマエケンの愛称で親しまれ、カープファンにとって特別な存在となっていました。メジャーリーグでの前田投手の活躍も目覚ましいものがありました。ドジャース時代には先発と中継ぎを両立させる柔軟性を見せ、2020年にはミネソタツインズに移籍後サイ・ヤング賞投票で2位に入るなど、その実力を遺憾なく発揮しました。しかし2021年8月にトミー・ジョン手術を受け、2022年シーズンを全休するなど怪我にも悩まされました。2023年オフ、前田投手はフリーエージェントとしてデトロイトタイガースと契約を結びました。2年契約の2年目となる2025年シーズンが終わると、再びフリーエージェントの資格を得ることになります。この時期が日本プロ野球復帰の絶好のタイミングとなる可能性が高いと見られています。当初前田投手の復帰先として最有力視されていたのは古巣の広島東洋カープでした。カープにとっても前田投手の復帰は大きな意味を持つことになると言われています。まず豊富な経験を持つベテラン投手として若手投手たちの良きメンターとなることが期待されます。メジャーリーグで培った技術や心構えを後輩たちに伝授することでチーム全体の投手陣のレベルアップにつながる可能性があります。また前田投手の復帰はカープファンにとっても大きな喜びとなるでしょう。マエケンの愛称で親しまれた前田投手の復帰はスタジアムの盛り上がりにも大きく貢献すると考えられます。さらにメジャーリーグでの経験を積んだ前田投手の投球は日本のファンにとっても新鮮な魅力となるかもしれません。しかし最新の情報によると前田投手の獲得に興味を示しているのはカープだけではありません。実は12球団すべてが前田投手の獲得を狙っているとのことです。この状況は前田投手の価値の高さを示すと同時に日本プロ野球界全体にとっての彼の重要性を物語っています。しかし前田投手の獲得には課題もあり、年齢的な問題が取り上げられています。2025年シーズン終了時には38歳となる前田投手がどこまで以前のような活躍を見せられるかは未知数です。またメジャーリーグと日本プロ野球の違いに最適応できるかどうかも重要なポイントとなるでしょう。さらに契約面での調整も必要となります。メジャーリーグで高額の契約を結んでいた前田投手が日本の球団の予算に見合った条件で契約できるかどうかも交渉の焦点となるでしょう。各球団もチームの将来を見据えた上で適切な契約条件を提示する必要があります。一方で前田投手自身にとっても日本プロ野球復帰は大きな意味を持つと考えられます。プロ野球選手としてのキャリアの締めくくりを自身の原点である日本で迎えることは前田投手にとって理想的なシナリオかもしれません。前田投手の日本プロ野球復帰が実現した場合、どの球団に加入するにせよチームの戦略に大きな影響を与えることになるでしょう。ベテラン投手としてローテーションの中心を担うことが期待されます。また
若手投手たちの成長を促す役割も果たすことになるでしょう。さらにメジャーリーグで培った経験を生かし、チームの戦略立案にも貢献できる可能性があります。前田投手の獲得競争は日本プロ野球界の未来を左右する重要な出来事となる可能性があります。この競争を通じて各球団の経営力や戦略的思考力が試されると同時に、日本プロ野球全体の魅力や競争力が再評価されることになるでしょう。前田投手がどの球団を選択するか、そしてその決断が日本プロ野球界にどのような影響を与えるか、今後の展開が注目されます。この件に対して SNS では、黒田はカープに復帰して2年目で優勝した、前健は日本では文句ない成績を残して渡米したけど、やっぱりカープで優勝してほしいと思う、黒田同様に苦しい時代をエースとして背負ってくれた前健には感謝しかないし、まだ投げられる状態の時にぜひ戻ってきてもらいたい、もう一度マツダスタジアムのマウンドに立ってほしいと思う。前健が日本に戻るとすれば、黒田同様にカープしか考えられないでしょう。中継ぎで投げているとはいえ、150キロ出せる力がまだあるなら、日本に帰ってきてもしっかり通用すると思えます。200勝まであと36勝というのはちょっと厳しい数字かもしれませんが、ぜひとも200勝を達成してほしいですね。もう一度カープのユニフォームを着て投げる前健が見れるかもしれないと思うだけでワクワクしますよ。現状先発としてメジャーで活路を乱すのはなかなか厳しそうだったから、中継ぎ転向は賛成。ただ150セーブという通算記録は大変だと思う。そもそも36歳がフルシーズン抑えとして活躍するというのはかなり大変なこと。オリックスの平野投手も昨年までは吹田の主婦こと山投手との併用守護神でした。ブルペンで一気に肩を作り、連投が当たり前のリリーフで150セーブは簡単な話じゃない。536勝なら日本で達成できる気もするけどな。ただ本人には通算記録以上にメジャーリーグへのこだわりがあるだろうし、納得するまでメジャーを楽しんでやりきってカープに戻ってきてほしい。まずは来シーズンまで契約が残るデトロイトで獲得してよかったと思ってもらえる活躍を、トミー・ジョンから完全復調までに2から3年かかるとしたら、 MLB でのキャリアハイは今から来るかもしれない。前田自身がアメリカでやりきったと思えたなら、その時に広島のことを考えてくれたらと、カープに戻ってほしいという声が多いようでした。いかがでしたか。今回は前田健太投手の日本プロ野球復帰をめぐる12球団の争奪戦についてご紹介してきました。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。